5日放送のフジテレビ系直撃新捜査課上木曜9時では、今世界中で猛威を振るう新型コロナウイルスについて緊急性放送する。スタジオゲストには元大阪府知事の橋下徹氏50、元宮崎県知事の東国原英夫氏62、前東京都知事の舛添要一氏71という知事経験者3人が揃って生出。2009年の新型インフルエンザ流行の際には、橋本氏は大阪府知事、舛添氏は厚生労働大臣として陣頭指揮を取った。東国原氏は宮崎県知事だった7年に鳥インフル、2010年に口蹄疫の蔓延に対処した経験を持つ。行政と危機管理に豊富な経験を持つ3人が勢揃いし、今回の政府の初動対応についての是非や今後すべき対策など、 MC の坂上忍52と徹底性討論する。また番組では公式ホームページや新型コロナウイルスに関する不安や政府の対応に対する疑問などを視聴者から募集。スタジオで3人の元知事にぶつけていく。さらに多くの感染者を出した大型クルーズ船ダイヤモンドプリンセス号の乗客2組を独自取材し、知られざる船内隔離生活と下船後の生活を忠実に再現。混乱する船内の様子や今も続く不自由な生活など、優雅な船旅が暗転した過酷な日々に迫る。